知山公園が最近できてし、小川さん、あ、初公開。あ、はい、魅力を、はい、あ、はい、難しいことで、あとは確かに朝も今朝も、うん、なんか自信ないみたいな、がスケボーとかなんかできるようなおしゃれな海の家なんですよ。上のところとかいろいろあって、めっちゃ危ないんで、これ乳牛、漂流物が、全部で 2,000 キロぐらいで、タップが出てくる、そしてオスなり乗ってもいいです、そうですよ、前あれだった時あいつあんなにぎこちない。いい灯籠ですね。ここ右。そして海が。最高です。穴行けますか、あの穴行けますか、あ、繋がってないんじゃ、下にありますね。で、実は今日は歩けないんですけど、すごい、初めてやるのに、はい、いい感じの敷地内のゴルフは禁止です。密航グループ、さすがです、やっぱり。下の。間違えてきた方だ。釣り。いいですね、おみこ。ここにもいますね、絶対いますね、恐竜。ここにあるのがなぜか。こんにちは、養成講座に帰りました、今日は。こんにちは、はい、しながら、うわ、これですね、これ登るのが、あ、こういうところが抜群にいいのよね、いいバイクは。一旦停止。こんにちは。やっぱお祭りですね。椅子が並んでますね。おみこし来るんですかね。ねえ。
管理とか小さなこと言わない。海にちょっと遠い分海抜 5.2m。帰ってきた。ブルーライト横浜帰ってきました。あの、まあ、高浜町は四つの地区に。こっちか。です。私有地につき立ち入りはご遠慮ください。良さそうな。これフェリーターミナルな、はい、そもそも逆走ってことか。よし。